ということでですね、私は明日お天気お姉さんなので、今日はもう早めに寝るんですけど、その前にとまだバレンタイン作ってなかったので、今からまだパパとお兄ちゃんは起きてるので作ってあげたいと思います。ということで、あ、え、すごい、え、バレンタイン、え、かわいい、なんか来た、あ、これアリスだ、え、ナベさんありがとう、ナベさんありがとう、すごいかわいいの来た、なんかあれか、バレンタインコラボみたいなやつですね。じゃあ私は今からちょっともうね作ってあるんだけど、こうチョコを溶かしたので、今から丸めていくんですけど、その前にアイロンでこうやってなんかこういうのトッピングとかも用意しました。その前にいちご食べます。こちらいちご、美味しそうないちごを食べたいと、甘っ、美味しい、甘いです、とっても、みんな今日もらえた？バレンタイン、あれ今日だよね、バレンタインって今日14だよね。なんかいつもさ、バレンタインだと公園とかさ何かしらあった気がしたんだけど、前だったらなんか献血のイベントとかバレンタイン付近にあって、でチョコ渡したりとかしてたけど、なんか今年何もなかったからさ、ファンのみんなと、悲しいことに、だからバレンタインって感じしないです。なんせ私はバレンタインもらってない。あ、なんかもらった、こみはるさんのなんかお姉ちゃんの、お姉ちゃんが作った飴みたいなやつをもらいました。めっちゃ可愛くて、なんかカフェだ、カフェですよね、ごめん、ちょっと音うるさいそう、それでなんかもらいました。ちょっとミュートにするね。
なんか固まってないいかもしれない。まあ、失敗したら失敗したでちょっと一回やってみたいと思います。これを丸めるの。ちなみに、あーやばい、超固まってない、ダメかも。なんでこんなトロトロなんだけど。じゃあ一回これを、あ、今これはココアパウダーなんですけど、ココアパウダーの上でこう転がすことによってもしかしたら固まるんじゃないかなと私は考えました。え、なんか無理かもこれ、失敗したかもしれない。あ、やばい、失敗だ。なんか失敗しました。トロトロでちょっと諦めよう。これ無理だわ。なんで、なんかこんな感じなんですよ。ダメだ、自分で食べよう。固めればいけるかなこれ。今日は諦めよう、明日あげよう。いや無理だな、もうこれはオワコンです。少し大きめのボウルに氷水作ってだって。これでも固まんない気がする。なんか私間違えたんですよね、やり方。人生ってうまくいきませんね。こんなんなっちゃった。こんなんなりました。トリュフにしたつもりなんですけど。人生ってこんなもん。あ、ここに入れる。なるほどね。Thank you。ここに入れるという案が生まれました。いいですね。いい感じ。本当はねトリュフにする予定だったんだけど、あ、でもこっちの方が可愛いかも。
よし、とりあえず4個できたのでトッピングをします。このカラースプレーを入れます。あ、かわいい。一気にバレンタイン感増した。じゃーん。グッド。おいしい。さっきね、サーチっていう映画を見てたんだけど、なんか途中からあれ、この映画見たことあるかもって思ってきて、今一番サーチっていうなんか全て画面のパソコンの中の映像とか、なんかニューステレビの画面とかなんだけど、その映画自体がまあミステリーというかサスペンスというか、ちょっとね怖いお話なんですけど、女の子がいなくなっちゃってお父さんが探すっていう。めっちゃ美味しそう、ね、これのさ食感がすごい好きで、もうちょっとで今犯人が分かったんですよ。でも何かまたあるっていうところでやめてる、見るの。ちょっと怖い気がするから。でもね、思い出せないの。一回見た気がする、見たことあるシーンがあって、あれこれなんか見たことあるなって思った。なんか予告を見たのか、わかんないんだけど、何なんだろう。早く見なきゃ。あとあれも見た、ちょっと忘れちゃった、トム・ハンクスのやつ。何個作ろうかな。これ全部作っちゃった方がいいか。でもこれ残してもだし、誰かしら食べてくれるという願いが込めます。ターミナルも見た。ターミナル見ました。なんだっけな、忘れちゃった今。まあ、チョコレート作ってます。チョコレート、チョコトリュフにしようと思ったけど失敗したので。でもこれ絶対美味しいよ。全部入れちゃおう。昔の映画が好きなの。そうかも、昔の映画の方が好き。洋画で、洋画しか見ない、ほぼ。あんまり日本の映画怖いじゃん。日本の映画ってホラー、ホラーに限るんですけど、怖いのは。この前さ、
ガンニバルっていう、ガンニバルだっけ、ドラマをね途中まで見たんだけど怖すぎてもうお風呂入れなくなった。超怖い。日本のホラーってさ、ちょっと無理。怖いの別に好きなんだけどさ、お風呂に入れなくなるんだよね、いつも。まあ、入りますけど、入りますけど。評判ですね、ガンニバル。あ、そうなの。ハンニバルじゃない、ガンニバル。っていうドラマがあるの。頭洗ってる時怖い。え、頭洗ってる時何の時が怖いかな。え、もうなんかお風呂に一人で行くこと自体が怖い。トイレすらも怖い。一人でなんか部屋から出るのが怖くなる。でもさ、やっぱホラー映画って映像もだけど、あのさ、音だよね。音が一番なんか、ま、映像はもちろんなんだけど、音で恐怖がさらに増してる気がする。無理か。よし。これをかけていきます。こいつを。愛情を込めて。え、おいしそう。あ、なくなった。最悪。最悪。これ開けるか。もうチョコチップみたいな。チョコスプレーか、これ。めっちゃいい感じかも。こっちにして正解。完成。これはちょっと失敗しちゃったので、こちらの
んなに作っちゃった。完成しました。すべて同じ味です。でも今はこれ見ての通りトゥルントゥルンなので、あ、ちょっと味見しよう一個。でもこれ飲むことになっちゃう。いっか飲んでみよう。味見します。ちょっと待って。さすがにスプーンで拭こう。美味しい。なんかほんと生チョコみたい。生チョコ、うん、これがいい食感になってる。でも固まってた方が絶対美味しい。うん、ヤミー、ヤミーオブヤミー。闇感謝感謝。これはまあ今日はちょっと無理なんで、明日冷やしてあげたいと思います。明日朝生放送、そうです。チョコを作りました。みんなのおすすめの映画教えて。最近映画にハマってる。やばい、こうやって持ってるとさらに溶けそう。手のあの温かさ、ぬくもりで。あと暖房ついてるから、暖房のこの部屋の空気で温まりそう。
足が痛くなってきた。タイタニック見た。超感動した。スラムダンク見てないな。サボテンブラザーズなんか気になる。 RRR 何それ。パジャマかわいいでしょ。このパジャマはね、耳がついてる。あったかい。もこもこ。TikTok の一人飲み可愛くて楽しそうで好き、大好きです。TikTok もね、載せようと思ってるんで、ちょっとでもね、まだ編集してなくて。突撃隣の UFO はおすすめ。アントニオ、え、それ見たいんだけど、どこで見れるんですか。見に行きたい。あのユウナがね、ザコシショウさんとかラン、ラン、お母さんが過保護で怖い。え、でもなんかさ、そういうなんだろう、ホラーじゃなくて人間の怖さのさ映画がなんか一番怖いよね。怖いっていうか、なんかすごい気持ちになるというか。でも私結構その見た映画とかに影響されやすくて、夢とかに出てくるから、お化けが出てくるとかじゃないけど、怖い夢見がち。ホーラーとか見ると。まあすぐ忘れちゃうんだけどね、夢って。でも今日はいっぱい寝なきゃいけないから。今何時だ？ 9 時とか。早く寝よう。あれを見た。スラムドッグなんとか。チョコください。はい、どうぞ。ジブリの紅の豚？紅の豚見たことないかも。あれあるかな？なんかテレビでやってるのでちょっと見たぐらい。ジブリさ、あんまり見たことない。なんかサブスクにないからさ、ジブリって。
ハリーポッターは4話ぐらいまで見た。面白いよね、ハリーポッター。あったかもこもこってこんなあったかいんだ。あ、ハリーポッターの舞台見たい見たいわ。え、やってるの？見に行こうかな。え、今やってる？あの藤原竜也さんのやつだよね。見に行こうかな。チケットとか取れるのかな、調べてみよう。だって見たいな。なんか調べてみよう後で。誰か一緒にいてくれる人いないかな。ハリーポッター見てる人ってさ、なんか女の子あんまいなくない？そんなことないか。もうなんか男の人の方が好きなイメージ。あ、いや、メンバー結構いるわ。見てた人だって、あの USJ のハリーポッターみんなでいた時すごいみんな興奮してた。え、まだ行けんのかな。行こう、一人で行こうかな。絶対すごいもん。すごい話題になってたしね。え、千と千尋もね、見に行きたかったんですよね。USJ のハリーポッターめっちゃ、私も最初の時やばかった。もう酔いすぎてこうやってずっと下向いてたの。下向いてるっていうか目つぶってて。でもなんか2回目乗った時ね、そんなじゃなかったんだよね。なんか改善された気がする。気のせいかもしれないけど、2回目で慣れたのかな。あ、違う、2回目も酔って3回目でやっとなんか克服できて改善されたのかな。ちょっとなんか映像が変わったとかじゃないのかな、分かんないけど。ハリーポッターカフェもあるよ。え、そうなんだ。でもさ、ハリーポッターさ、あの主人公の名前は分かるけど、あの登場人物の名前がさ、なんか聞いたことのない、聞きなじみのない名前ばっかりだからさ、全然覚えられなくて、いつもなんか「あれ？この人なんだっけ？」とか名前が思い出せなくて。あの動物の名前とかね、難しくない？聞きなじみないから。
の呪文とかもさすごいやっぱ何回も見てる人は覚えてたりするじゃん。わかんない。もうがヴォルデモートのね呪文友達が前やってて、新しいゲーム、ハリーポッターのゲームあるんだ、すごっ。勉強の合間にフラッと言ったらめちゃくちゃ美人で眠いそう。頑張ってよ勉強。なんかさ画面止まんない？私だけ？画面とさコメントが一回一回止まるんだけどなんか20秒おきぐらいになんでだろう。止まってる？なんでだ？たまにあるんだよね。なぜかわかんないけど、暑いとかじゃないよね。外してみようか。Wi-Fi かな。めっちゃ大人っぽいのに俺より年上でびっくり。めっちゃ大人っぽいのに俺より年上でびっくり。容量オーバーかな。まあいっか。止まらない、止まらないなら今のところずっと止まってるわけじゃないから。恋人のいないバレンタインデーとても寂しい。そんなことないよ。そもそもバレンタインってなんかあれだよね、なんか感謝のやつなんでしょう。別に女の人が男の人にあげるみたいな決まりないらしいし。チョコをあげるっていうのは日本のやつ、なんか日本の文化みたいな。なんかモーニングコンパスのスタッフさんがめっちゃみんな詳しいの、いろいろ。やっぱこうニュースとか普段さいろいろやったりしててさ、なんかそういうなんて言うんだろう、頭がいいだけじゃなくていろんなことを知ってるからさ、日々すごいって思いながら聞いてる話を。え、そんなこと知ってるの？みたいな。すごって思う。やっぱりそうですよね。勉強だけじゃない。
ナセも頑張って、頑張るんば。じゃあ今日も早く寝なきゃ。七瀬ちゃんの鮭は白身の話面白かった。なんだっけ、鮭は白身の話って。え、待って、鮭白身って私言ったっけ、なんか思い出した気がする。自分で言ったこと忘れてたわ。じゃあそろそろ終わりにしよう。13位は黒シャツのケイちゃん、とマーク7レンジャーありがとうございます。12位はヒデちゃんありがとうございます。11位は限定ショールーム、とマーク7レンジャーありがとうございます。10位は猫トラメ、とマーク40パーありがとうございます。9位はノリ、とマークダンコ7レンジャーありがとうございます。8位は YS73 ハッピーバレンタインさんありがとうございます。7位はユウさんありがとうございます。6位はケナートマーク7レンジャーありがとうございます。5位は梅ちゃん大阪毎日七瀬アットマーク7レンジャーありがとうございます。4位は付き合ってください鉄七瀬一生推しアットマーク7レンジャーありがとうございます。3位はトロちゃんアットマーク7レンジャーありがとうございます。2位は国アットマーク七瀬のほっぺが好き7レンジャーありがとうございます。1位は鍋アットマーク7レンジャー、鍋さんタワーありがとう、ありがとう、かわいいかわいいタワーをありがとうございます。ということで皆さん、明日はモーニングコンパス見てください。千葉テレで6時45分からと、TVK とテレタマで7時半からやります。それ見なさい。バイバーイ。